こんにちは、アンソニーです。たった今北海道から帰ってきました。何をしに行っていたのかっていうのは、こちらの動画でも参照してください。日赤のキッズクロスプロジェクトという、ボランティアに行ってきたんですけれども、本当にですね、いい経験をさせてもらいました。子どもたちをはじめ関係各位には本当に感謝です。ありがとうございました。このキャンプはですね、全部で9日程ありまして、そのうちの私は第3タームで行ってきました。まだこれから行かれる方もいるので、内容の詳しいお話は今日はしませんけれども、私はですね、私ともう一人のボランティアのスタッフで11人の子どもたちの、サポートをさせてもらって、そのグループがですね、全部で24グループあるんですね。ですから一度に子どもたちが240人以上で、それをサポートする私のようなボランティアが60名ぐらいいるわけです。それプラス日赤の事務局の方々や、今回運営をサポートしてくださっている近畿日本ツーリストのスタッフがたくさんいらっしゃいました。本当にたくさんの人が関わって、このキャンプを支えていると、そういうふうに感じました。子どもたちは3泊4日で、私たちスタッフは前日入りして4泊5日なんですけれども、子どもたちと出会った実質1日目ですね。やっぱり子どもたちもすごく緊張していて、で私たちスタッフも、もちろん経験者もいるんですが、私のように全くボランティア初心者っていう人間も多いので、やっぱりね、なかなか子どもたちとうまくコミュニケーション取れないんですよ。それがすごいじれったいというか、悩ましいところがあって、すごく不安な、滑り出しだったんですけれども、それが、2日目になるとですね、もう子どもたちがもう本当に人が変わったようにですね、すごく積極的に声をかけてくれたり、一生懸命遊んでくれたりするわけですよ。中にはやっぱりこうシャイな子がいて、なかなか喋るのができなかったりすることもあるんですけれども、それが2日目3日目と時間が経っていくうちにですね、だんだんこう素直になってくれて、たくさん喋れるようになってきて、で子どもたちのその変化する姿が本当に嬉しいんですよね。私はですね、良くも悪くもクールというか、ちょっと冷めた人間なんで、あんまり感情を表に出したりすることはないんですけれども、それでもやっぱり特に最終日なんかはですね、ちょっと目頭が熱くなるような感じがありましたね。子どもたちもスタッフもやっぱりお別れの時にはちょっと涙を流したりとかいうのがありましたね。あいにくですね、ちょっとお天気がいまいちで、ずっと曇り空で雨が降ったり止んだりっていう感じだったんですけれども、それでも2日目3日目ではですね、雨も止んで、晴れ間も覗いたりして、オリエンテーリングなんか、もともとスキー場のあるところなんで、そういう斜面のところをですね、走ったりかけっこしたりなんかをして、楽しく過ごせました。やっぱり北海道は空気も美味しいですね。非常に気持ちのいい、ボランティアしに行ってるんですけれども、私自身も非常に楽しめました。でですね、こういう、ファイルを事前に渡されてですね、運営スタッフガイドというものなんですけれども、これね、結構ボリュームあるんですよ。で非常に緻密に運営スケジュールが、作られていまして、プログラムもよく考えられていてですね、このキャンプを実現するのにですね、でその裏方でどれだけの労力と、お金もかかっているのかって考えるとですね、本当にすごいなと思いますね。日赤の方々、それから、近畿日本ツーリストの方々、本当にありがとうございます。それから会場となったルスツリゾートなんですけれども、これね、すんごい楽しいところですね。もちろんお子さんを連れていくのにも最高だと思いますし、大人が行ってもね、入った瞬間にこう童心に戻れるというか、非常に楽しいホテルというか、一大リゾート地になっていて、本当にプライベートでも行ってみたいと思いました。私はこういうの全く初めてなので、慣れないボランティアで力不足だったと思うんですけれども、その他のボランティアのサポートもあってですね、なんとか乗り越えられたかなと思います。私が、直接サポートさせてもらった11人の子どもたちも、多分ですね、いい思い出を作ってくれたと思います。
ちなみにですね、私がいつもかけてる赤縁のメガネなんですけれども、ちょっと夢中で遊んでる時にですね、落としてしまって、それ踏んづけちゃって、壊れちゃいました。まあ、それも名誉の勲章かなと思ってます。はい。まあ、他にもいっぱい喋りたいことあるんですけれども、まあ、これから行くスタッフや子供たちがいるんで、まあ、この辺にしておきたいと思います。本当にいい経験ができました。ありがとうございました。